はい、こんばんは。まあ、こんばんは。今日も始まりましたクロスロード TV。 はい、今日は、はい、チュラの白間さんに来ていただきました。はい、チュラからの白間です。はい、今回は、はい、三菱さんでミラージュですね。新しくなったミラージュを取材してきたので、ちょっとご紹介をしたいと思います。はい、ですね、ミラージュは女性向けでちょっと作られていて、色もいろんな色があるんですけど、ちょっと後から写真見せます。とりあえず試乗してきたので、まずは動画からいきます。はい、見てください。ということで、なんか色綺麗ですね。綺麗ですよ、色が。めっちゃ綺麗。うん。中もちょっとピンクチックだったんですよ。試乗した車は。試乗してる。どうでした、乗り心地は。乗り心地良かったです。あの、アクセル踏んで、はい、アクセルが軽いんですよ、とりあえず。あ、そうなんですか。うん、で、ギューンって坂道でもギューンって登っていくから、おお、楽しかったです。なんかちょっと調子乗ってスピード出しすぎて大丈夫ですか、隣の三菱の方に怒られなかったんですか。出しすぎみたいな。ちょっと助手席に乗ってるスタッフに、あ、ちょっとスピード出しすぎみたいな注意されて、すいませんみたいな感じだったんですけど。どちらを走ってるんですかね。これはですね、那覇のあれはどこかな、橋のところですかね。橋泊り大橋とかじゃなくて那覇ですか。那覇だったはずだ。豊見大橋よくわかんないんですけど、あの豊見大橋かな。じゃんね、っぽいですね。ぽいですかね。ぽい。これ何分ぐらい乗るんですか、試乗は。試乗はどうなんでしょう、多分コースが決まってると思うんですけど。あ、そうなんですか。今回た撮影っていうことで、ちょっと自分たちでコースを決めてあ、コース決めれるんですね。どうなんでしょう、多分お店にもよると思うんですけど、今回の試乗はもう本当に自分が走りたい。かわいかった。めっちゃかわいいですね。うん、本当に女性向けですもんね。そうなんですよ。大きさもちょうど良くて、女性向けで、あの運転しやすい大きさでだったんで。めっちゃ良さそう。で、免税って。免税なんですか。免税って言ってました。免税だし、やるじゃない、やるじゃない。いいですね、免税。免税で、あの経済的。そう、エコカーらしくて燃費も良くて最高ですね。そう、よかった。超女性向けって感じでしたね。本当になんか外枠もね、うん、丸っこくて、そうそう、本当に形も女性っぽいし、色もねピンクだから綺麗ね。綺麗な色してますね。うん、他の色もあるんですもんね。うんうん、何色あるんですかね。何色あったかな。7色ぐらいですか。8色あるんですね。じゃあ8色みたいです。8色ちょっと。他の色も結構綺麗ですね。綺麗ですよね。こっちの資料で見た後で、うん、後で紹介します。ちょっとこの辺ちょっとスピード出したりで調子乗ってる。おっとおっとですね。一回怒られるっていう。一回怒られちゃいました。一回怒られました。ちょっと出しすぎ、出しすぎみたいな。調子乗りすぎました。かわいい。ミラージュも走ってて気持ちよかったです、本当に。乗り心地は、うん、運転しやすいですか。運転しやすかった。でもエコカーだったら今静かですもんね。うん、びっくりする。横になんかメーターのところも見やすくて。あ、そうなんですか。良かったんじゃないかなっていう感じで。終わりました。っていう動画なんですけど、はい、またですね、ちょっと写真で紹介してもらいたいですね。はい、ですね。あ、ちっちゃいわ。変わらなかった。
これ先ほど乗ってたやつですね。はい、この試乗車なんですけど、ピンクのやつで、かわいいですよね。なんか大きく見えるんですけど、そんなことはないんですか？そんなことはなかったですよ。ちょっとなんかめんどくさくなってきたか、普通に見せる。これが中ですね。運転席側の1列目の方。シートもなんかピンクですね。そうなんですよ、シートがちょっとピンクで、めっちゃ女性向けで、こっちが後ろですね。後ろ倒して収納することもできるということで、これが倒した状態ですね。なんかいろいろ入りそうですね。そうそう、こうしたら結構入るんじゃないかなもの感じで。で、これがあの助手席からなんですけど、運転しているところの風景なんですけど、あれなんか鳴ってるよ。後ろで声が。ちょっと待って。ちょっと待って。すいません。すいません。はい。っていう感じで、これがあの前の窓がこうなってるんですよ。ちょっと斜めっぽく。あ、そうなんですか。うん、あ、ちょっと広い感じがして。本当だ。見やすそうですね。そうそう、見やすかったです。視界が良くて。で、これが赤ですね。なんか色が違うと違う車に見えるだから自分も思いました、ね、思いました、自分も思いました、違う車かなと思って、雰囲気が全然変わるんですよ。色が本当になんか、うん、綺麗ですよね、うん、鮮やかですね、全部で、まあ、これが後ろ開けた感じで、本当にこういう感じですね。結構低めで、自分この時も自分結構高いヒール履いてたんですけど、それでも、はい、結構あ低く高さはそんなにないんで、うん、ギャンって開けてギャンって閉めても女性でもいけるかな。やるじゃない。これもし新車で買うのはおいくらぐらいで買えるんですか？これ安かったですよ。ミラージュは安かった。ね、ちょっと待ってくださいね。ちょっとね、一番安いやつですね。E、これグレードかな。グレードで E。グレード E が99万8千円。おお、100万、あれですね、いかないんですね。切りました。うーん、なんと。で、これはこの E のやつは 75% 減税なんですよ。 75%、 はい、99万のやつはね。で、その次のグレード M カラーが、免税ですね。免税対象になるんですね。はい、はい、ですね。でも一番高いグレードでも128万円なんで、あ、全然お得ですね。そうそう、軽自動車とそんなに変わらないぐらいですよね、うん、新車で新車でこの値段だったらいいんじゃないですか、ね、いいんじゃないですか。そうそう、色もちょっと、はい、こんな感じ。あら、分裂してる感じで、こんな感じでいろんな色があるんですよ、発色かわいいで、いい感じですよね。これ一番人気な色とかあるんですか？どうなんでしょう、まだ出たばっかりだと思うんですけど、やっぱ出たばっかりなんですね、うん、ピンクだと思いますよ。本当ですね、ピンクは勝手に言ってるけど、でも本当にピンクっぽいでしょ、うん、ピンクに目がいくでしょ。綺麗なピンクなんですよ、本当に本当にピンク、うん、綺麗綺麗なピンクなんですよ。めっちゃ綺麗、カタログみたいな色してますよ。本当にピカピカで綺麗な色です。かわいい。でですね、ちょっとミラージュなんですが、なんだっけ、低燃費、はい、低価格、はい、あともう一個なんだっけ、低燃費低価格、やばいですね。やばいでしょ、いいってことじゃないですか、やばいでしょ、やばいでしょ。やばい。そうそうそう、で、なんかあの軽く作った車の仕方、あ、そうなんですか、車体を軽くするっていうことで、車体を軽くする、あの EK スポーツってわかります？車、軽自動車、EK スポーツ、三菱の軽自動車なんですけど、はい、その軽自動車と同じ重さ、軽さらしいんですよ。乗用車なのに。そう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 。え、すごい。で、このこのなんていうの、ま、前のところですね、前のこのフロントガラスのとこが斜めになってるじゃないですか、はいはいはい、あれも空気抵抗を抑えるために、もう 軽い走りをするためにっていうので、そういうふうに作られてるっていう。で、軽いって言われたらちょっと安全性が心配じゃないですか。あ、そうですね、ちょっとね、ちょっと薄いんじゃないなみたいな、大丈夫みたいな、飛ばされるんじゃないの、軽と同じでみたいな。でもご心配はいりません。ご心配いらないです。この車はですね、エアバッグがいろんなところについてて、
まあ前の方もそうなんですけど横にもついてるし後ろ側の横にもついてるんですよ。ちょっとね資料を見せたいんですけど、見せてあげたいんですけどちょっとちっちゃいから、うん、あれなんです。本当にもうすごいですね。結構こういう感じで守られてるんで全部両サイドから、そうそう安心という作りです。やるじゃない、はい、えすごい本当だ。本当にあのこういう感じで横と後ろも横で守られてるのでもしものことがあった時 も大丈夫みたいです。そうですねっていう安心、うん、それは安心ですね。安全な車ですね。軽いからもろくはないですよ、うん、皆さん、いいですね、いいですよ。でですね、いろんなオプションとか、はい、ちょっとした小技もありまして。マジですか、はい、ついてるんですか小技。小技がついてまして、あのですねトンネルとかに入ったら、はい、ライト自分でいちいちつけたり消したりするじゃないですか。あ、しますします。なんとミラージュは、はい、なんかそういうスイッチを押すと勝手に暗くなったらピュッとついて抜けたらピュッて消えるんです。マジですか、はい、勝手に勝手にやります。自動ですか。自動でやってくれます。やばい、素晴らしいでしょ。それは便利でですねドアのサイドミラーも畳んだまま走ってる時ってたまにだとか曲がり角で気づくみたいとかぶつかって気づくみたい、うん、あるんですけど、なんとミラージュさんは時速30キロを出したら閉まってる時に勝手に開けます。マジですかっていう機能がついてます。超便利。そうなんですよ、すごい。そう、良くないですか。すごい、めっちゃ便利です。欲しいです。そうで、なんか UV カットガラスとか、はい、あったりですね。いいですね。 それで安いんですよ。最高でも130万を切ると。やばいですね。やばいでしょ。これはお買い得です。お買い得です。女性にも本当におすすめしたい車ですね。これは女性にはいいですね。女性には多分いいと思います。収納も大丈夫なんですよね。収納も、もう意外とありますよね。本当ですね。こっちでも書かれてますね。不自由しない感じで、不自由しないみたいですね。うん、収納ありゃいいってもんでもないです。そうですね、ありすぎても ね, ねそんな荷物 ね家族がいたらありますけど多分あると思うんですけど、そうそう、まあね、ファミリーカーでもないですし、これは女性の向けの車なの で、ちょうどいいぐらいの収納の量で感じですかね。で、まあ、こんな感じでメーターも見やすいし、メーターも見やすいみたいですね。こういう感じでメーターが、わかりますかね、見やすくなってます。見えますかね。うん、うん、見えてると思います。はい多分見えてます。はい、で、なんかアイドリングストップじゃないですか、はい、あれって普通のアイドリングストップ、普通かどうかが、今まで自分が経験したのはブレーキ離してからエンジンがかかるっていうシステムが多かったんですよ、はい、でもこのミラージュはなんかミラージュが勝手にエンジンかかるんですよ、ブレーキ踏んでるのに。で最初はぁなんでと思ってたら、ブレーキかかったら毎回青になるんですよ。だからなんか予想してるんですよ、ミラージュが勝手に多分。そう、うん、ブレーキがかかったらあ青だみたいな。え、すごい、何それ、電波で飛ばされてるんですか。わかんないんですけど、ちょっとどういうシステムでそうなってるかわからないんですけど。聞かなかったんですか。ちょっとすいません、リサーチ不足でそこはすみません。そうだったらすごくないです。すごいんですよ。だから普通大技ですよ。アイドリングストップって押して離したらつくみたいな感じだけど、押してふんふんってぼーっとしてても勝手についてなんでかと思ったら回らなってるみたい。えー、そんな車あるんですか。あ、だってこれ書いてないんですか。わかんないんですよ。なんかでもなんかそういう風になってて、なってたんですか。うん、ちょっとすごいなと思って。ミラージュすごいじゃないですか。やばくないですか。はい、めっちゃやばい。ちょっと最初戸惑ったんですけど、その事実にちょっと気づいてから、うん、でも勝手に動いても怖いですね。そう、勝手に動くから最初ビビったんですよ。だって運転のね、あ、なんか最初ブレーキの踏み具合かなとか思ってて。あ、本当に本当に。だけど違くて、多分青になるタイミングを自分で考えてエンジンやってくれて。すごい。そうそう、だからこっちに慣れてしまったら
ね、普通の車運転できないんじゃないですか。多分やばいですよねっていうミラージュさんです。めっちゃすごいじゃないですか。うん、すごいんですよね。っていう感じです。どうです、欲しくなりました。あ、めっちゃ欲しいですね。今のを聞いて一番欲しくなりました。そう、これ多分試乗で乗ったら分かると思います。このユキが今言ってるやつ、エンジンのだってよく自分青だよってか、ほら、そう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 、あるじゃないですか。あるある。そうそう、分かってるよって思いながらもちょっと忘れてたみたいな。これちょっと試乗してぜひちょっと体感してほしいですね。あ、したいです、ぜひ。はい、これは今回あれなんですか、紙面でしたっけ。そうです、クロスロードの、クロスロードの9月20日発売号ですね。号に一応紙面で載っていますので、詳しい説明はそちらで、使いやすさとかの説明を多分されてますか。はい、女性向けに作ってるんで、それもちょっと分かりやすい感じになってると思うので、ぜひぜひ見てください。クロスロードお願いします。表紙に載ってるので、はい、いいですね。はい、いいですか。はい、っていう感じで、ありがとうございます。今回はまた試乗をしてきたということで、はい、白間さんに伺いました。はい、ありがとうございました。はい。